西川町は山形県の中央部にある人口約5000人の町。では三山の合算と朝日連峰の朝日岳が町の南端と北端に位置する。町の東西に伸びる交通路は県庁所在地のある内陸部の村山地方と日本海に面した省内地方を結ぶ短絡経路になっている。国道112号及び山形自動車道が通り東部で 佐賀市と接続する。町のほぼ中央部にある、合山湖は、町を横断する賀江川,川に作られた、賀江ダムによるダム湖で、村山地方を潤す水源の一つであり、100メートルを超える高さまで水を噴き出す巨大な噴水、合山湖大噴水が、観光名所にもなっている。欠片の気候区分では、西岸海洋性気候に属する。合山岩根、 匠山神社合参湖と山形自動車道では散々の合参と湯戸の山の観光資源を有している。戦後は合参の夏スキーで有名になっていたが、近年、佐賀江ダム完成による合参湖や山形道の完成による時間短縮効果、温泉の輸出等により新たな観光スポットが創出され、豊富な観光資源を有している町になっている。かつては、 大正13年に設立された三山電気鉄道による三山線が、宇前高松駅と真沢駅間を走り、鉱物の搬出や旅客の手段として広く利用されてきた。しかし、モータリゼーションの発達等により利用数が減少し、1974年に廃止された。なお、三山線の跡地は正さは山寺を結ぶ 37.8km の大規模自転車道。 サクランボサイクリングロードとして利用されている。現在の最寄り駅は佐賀駅。最寄りの空港は東根市にある山形空港である。高速バスなどで連絡されている。ありがとうございます。